違う、写真がありますしか聞いてなくて誰のって言ったら皆さんのって言われて、ええ、で、俺のって聞いたら大丈夫かもみたいなその安全圏からのやつ俺、違う、俺ほらあの、ナオニーで出されたやん。あ、まあ、違う、違う、いいね、俺はいい。え、はい、用意がある、きっかけいただければ。きっかけ、きっかけ、そんなに、そんなに資料としてあるってこと？いやいや、そんなないっすよ。あ、ほんと？じゃあ、ちょっと、じゃあコウモちゃんでテストしてもらっていいですか？テスト？テスト？はい。ほらし。わけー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 。嘘でしょ？ほら、シュッとしてる。あ、俺なんか右の写真見たことある、これ。もう。スクエアタイムズのやつですね、多分。あー。言っていいのかな？大丈夫ですか？うん。あ、シュッとシュッとしてるの。これ、もうモテてもおかしくないね。コウモさんって何年ぐらい？これ、いつ撮った？ハワイ行ったのと、その後結婚したのと合わせて、まあ、2、30キロぐらい軽く。体重の話聞いてねえ。いつやってんだよ。なので、これが、右がハワイにいた頃ですね。ホノルルスタジオ。ホノルルスタジオがあった時に、チョコボ2作ってた時です。あ、それがアルファ君がいるのね。そう、アルファ君、板花さんが書いたやつですね。ホノルルスタジオっていう単語だけでもバブリーな感じがすごいよね。2年3ヶ月ぐらいハワイに行ったんですけど、海にそれって作ってたのはないの？チョコボ2と9を作ってたんですよ。2年半行って、海に5回しか行ってた。それはそれで悲しいですでもなんか聞いたら、あの当時本当にホノルルスタジオはみんな仕事しなさすぎて大変だったの。一人よります。その時は修羅場だったんで、僕めっちゃ仕事しました。あーめっちゃ仕事しました。めっちゃ仕事しました。めっちゃ仕事しました。かっけえな。かっこよくはないですか、うん、へえ。もう一枚。あ、もう一枚ある。もう一枚。なんなの、この。どっから拾ってきたの、うん、はい、どうぞ。お願いします。僕らの知ってる河本だ。よかった。もうでかくなってるじゃん。あ、だいぶでかくなったね。これ何本ですか？11だよね。11だよね。モーグリのつもりなんじゃない？なんで白目むいてるの？横で巻き添え食ってこれ松井さんに確信したのか。松井さんそんなにまあそんなにだけど、一応さでも僕は確認もらってないですよ。まあ完全に もらいじゃねえかよこれ。はあ、まあビフォーアフター的な感じですかね。まあなんか人って変わるんだな。ほう、お願いします。なんだかっこいいな。なんなんこれ。直前の写真との差がひどいね、これ。急に綺麗になった、ね。少年の感じがあるぞ。これいつだね。これいつ？いつ？2006年とか。2006年、はい、多分これ12年前、とある社内の方の結婚式だと思う。はあはあはあ、もちろん変わんねえな。巻き添え食ってる。完全に巻き添え。この企画巻き添え多くない？そういう企画なのか。髪が黒い。黒いですね。確かに、うん、ね、やっぱり染めてんじゃねえか疑惑。でもこの頃からだんだん、この当時はだんだんこう、関口博士の場所が白くなって関口博士はね、メッシュ入れてんじゃないかな。なのでメッシュですかってよく言われた。よく言われた。はあ。ワイプとの差が激しい。まあ、確かに。確かに。でもこんなことになってしまった。12年経ってさ、すごい出世して、だって部長だよ今。そうですね。なんでこうなる？出世するとこうか。弊社は恐ろしいですね。道を誤ったかな。、まあ、昔の方が部長っぽいね。本当だよ、これシャキンとした、ね。若くてそうね、ジャケット着てる。そうね。若い部長ですごいできるやつって感じ。あ、確かに確かに。うん、なんか宴会部長みたいな。そうね、どっちが信用できそうっつったら完全に信用。これでもスクエアエニックスの日本の
全インフォメーションセンターの頂点に立ってお客様対応のトップですよ、うん、いいのかな全てのお問い合わせはブローチに集まるっていうぐらい それはオンラインだけじゃないからね、うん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 、なんで真顔でこっちあんたやで来てたらごめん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 次行きましょう。いいだけか。終わった国がどんどん変わる。次行って次行って。卒業してるみたいなやね。おお。あきついなこれ。顔パンパン。パンパンじゃないよ。なオーガードの下でよく見るけど。おお。ねえいるいる。かっこいいっていう声があるよ。いやきついなこれ。評価が難しい。そけんちょっと顔平らだねこの時。確かに大変だな今の方が彫り深いんだけどなんか知んないけどすげえ疲れてんなこれ今も疲れてる大丈夫大丈夫年中の何の写真なの。いや全然わかんない。だって何のために撮った写真なんですか確かになんかこのポートレートみたいな確かに誰が撮ったかもわかんない基本自撮りとかしたことないから誰かが自撮りでこの笑顔してたらちょっと怖いな持ち合いだもういいじゃないですかもうでもなんかこうアーティスト感はあるよね。おお、どこにあるんですか。70年代でこれでさだってあの超絶ベルボトム履いてそっち系か。あ襟の高いシャツ、うん、いけるいけるいけるよね。いけるいける。フォークシンガーを目指して上京したけどオーガードの下で新聞巻いてますみたいなそうね、うん、あのボロボロのアコースティックギター。そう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 でも実はすげえうめえみたいな素健子はこれで終わり。なんと素健さんもう一枚用意させていただきます。これこれ。これは素健。なんかなんかのドラマの一芝居。なんの芝居中なのこれ。なん主演主演ですよ。なんかの撮影現場よこれ。なんかあったって。これはすごいな。何なんですか。いや、わかんないですよ。なんか量販店とかなんかだよね。これ、なんかあの上から下がってるやつなんか値札だよね。値札だよね。これどういう感情ですか。量販店でこの顔する？だから多分だけど、予想するに、うん、バカ野郎高えよっつってでそれを誰に言うの。しかもだって顔が完全にほどほどできるもんな。中国に入ってるもう、ほどー真似しようとしてしまう。すごい、ドキュメンタリーですね。野犬が、野犬が最も野犬をしてた頃ね、なんかあれなのかな。これなんか生きてる、生きているって写真で一言みたいなちょっと寒そうだしね。なんかオーガード下で寝てたらなんかちょっとヤクザのチンピラに声かけられて並んでちょっとお前並んであれかって声って言われて現金預かったんだけど行ってみたら値段がちょっと違ってたっしょーみたいな。入れよーそうバカ野郎だけよそうなんかセリにも見えるしねこれね。セリにも見えるすごいなこれ。これ結構強烈だな。この後心配ない。まだあんのこれ。まだ、お酒さん以上で終わり。いや卒業できたよ。そう。きついなこれ。よろしいですか次行っても。これ見終わります。かわいい。やべえ。この時代を感じるのがこれ白の PC なんだろ。 Mac かな。 98 でしょこれ。 Mac じゃねえ。 Mac じゃねえ。 FMR だ。 FMR任天堂だファミコン。ああそうだそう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 。まあ5インチディスクだね。 3.5 じゃなくて5インチ。すげえ不機嫌そうなのボスじゃなくて撤退さ。14時間放送させられたみたいな。まあ今と変わってない。まあ気にはいらないんでしょうね。いろんなことに、いろんなことが気に食わないんですよ。世の中尾崎豊かもしれない。まあ盗んだバイクで走り出したかもしれない。何がそんな不服なんでしょうね。この時の彼はね、この時の彼は多分まだ20代もしかも前半ですよこれ。え、何年前これ。25年は前。25年以上前。何作ってたんですか。
なんだろう、佐賀とかじゃないの、スクエア時代ですね。うわ、赤坂もっと前、赤坂、これ赤坂かもね、赤坂か恵比寿だわ、どっちかどっちか。まあでもさすが25年も前だと、まあ今よりは綺麗だもん。綺麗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 。高井さんの機嫌良さそうにしてても、なんか不満げな雰囲気が消えないのが、ね、そうなんだろうね、うんうん、多分この時もそんな不満じゃないのよ、はい、そうだ多分なるほど、写真撮るよって言われて、うんぐらい、きっとでも撮った方からするとすげえ不満そう、何が嫌なんだよって感じだよね、これそうね、なんかまあこの写真撮った人になんかすいません今謝っときますけど、別にこれ素ですよきっと。誰が撮ったんですか、覚えてないですこんなの。25年、え、二十歳ぐらいだったんですか。23歳だと思うけど、23歳、でも世の中に不満は抱えている、まあ面白くないんだろうね、とにかくその怒りをキーボードとかずーっと、あー、まあムカつくっていう感じで。なるほど、世代だね、世代だね次、次行こう。ちなみに残りあと3枚となってる。ほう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 、3枚じゃ全員じゃない、全員じゃない、はあ、じゃないね、はあ、だから俺はもうやられたからもういいんじゃない、はあ、次行ってもいいでしょうか、落ちにつかないよ絶対、はい、では次お願いします。俺か何生きてんだよ、チャチャラいな、もう全然全然チャラい、これこれ目黒か、クイーンとか、これクイーンクイーンとか、ね、もうゲームバブルっぽいチャチャラ、全然バブってねえけど、チャラいチャラいよ、渋谷か渋谷エビス、なんかチョリースって書いてある、チョリースだチョリースだチョリースだ、トゥエトゥエルブだから、うん、何年前だ、もう相当前だ、10年以上経ってるね、だよね、え、もうあれクイーンと10年前なの、そうそうだよ、そうだよ、そうなんですね、あ、そう、ちょろい、ちょろい、ちょろいし、ちょろいな喫煙所だかけすぎだろ、それイエーイって俺どういうシチュエーションで撮った写真なんだろう、でもこれ喫煙所じゃん、いや喫煙所だと思うんだけど、ヒントの喫煙所だよ、吹き抜けがあるとか、だって手揃ってんもんそうね、あんたあんたしないもん、こうやってうわ、これきついな、汚いゼノスって言うな、どういう百やし、ひでえなおめえ、でも昔可愛かったですよね、生きり絶頂になっていく、そんなことないですよね、これからですよね、生きっていくの、ここから可愛くなくなっていくどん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 ラスレムに向かってガーってワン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 言い始める頃ワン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 って俺だって前広と同じ会議になった時、人事の人に前広さんチームは気をつけてください人事から盛りすぎだよそれ、いや本当にコラム1本かけるコラムやねん、まあ、いかに、いかにそう見えてそうじゃなかったみたいな、いい話に最後までちゃんとなれる、ただ見た目と当時の人事部の言い分はひどかった吉田さん気をつけてくださいめちゃくちゃやん、前広一般には気をつけてくださいその言われた直後にエレベーターで一緒になって、まあ、確かに生きり発言すごい生きってますわ、まあまあまあ今それ以上言わないでまた機会がある時にほう、では続いていきましょう、ほう、落ちないよ、なんだよ、え、彼らがなんで落ちないか、なんすか、なにこれ、あの文章がいいって
男の何男の魂充電管理なんだよこれスクエアタイムズかつてこれスクエアタイムズスクエアタイムズ僕入社した時見ましたもんこれかつて生きた人たちいるんだなと思ってこれさ見てました見てました見てましたスクエアタイムズそうですここに社内誌社内誌社内誌そう社内社員の名簿の写真それでこれなのそうこれです社員全員に向けてそうそうそう生きりすぎ生きりすぎなの何でしたっけ男の魂が充電完了したって充電完了野球を読んでたんだよきっとこの時ファイナルファンタジー作る人たちってこうじゃないとダメだできないできないよやっぱりえだから見たことダメだったんですねやっぱかつてない戦士一応言い訳するとFFT なんですよこれ作ってる時そうそうでしょ多分これ並びだから残り期間に対して進行度がマジでシャレになんだよプロに書かれたんで許してくださいでもだったらスケジュール的にかつてない戦慄って書けばいいのにかつてない戦慄だけじゃ社内では伝わらないんじゃないのちなみに前日のさこの男の魂の充電が変わるって何回も読み上げて申し訳ないんだけどしかもこれさなんか日焼けしてきました俺的な何で胸元はだけてんのちょっとヨットハーバーっぽいよな違うのよこれFFT が終わった後で写真自体は多分で当時スクエアって報奨休暇ってあってプロジェクト終わったらまとまった休みが取れるっていうのがあったんだけど FFT 終わった時ってあれ夏休みとかぶって2ヶ月半ぐらい休みだったの会社がすごいいい時代だねそうで半分は松本さんと飲んだくれてたんだけど頭の部分でヒロシ君とかと小笠原に行ったのねだこの写真の心に俺いるんだよ同じような俺も男の魂を充電してるんだでも不安だけど心配だけど男の魂を充電してるんだ充電できてるあんまりたまんないたまり悪いわって言ってる映ってる頃よ映ってる横にいるはずなのその時の多分写真だと思うよ。でもこれさ自分で選ぶんでしょ。貼る写真。そうです。選んでる。これは貼っ。あれも自分で書いてるんですよ。自分で一言で書かなきゃいけなかったんですよ。書きましたもんね。なんでこんな選んでたの。じゃあ何リフレッシュ休暇から帰ってきた、うん、そのリフレッシュ休暇中の生きってる写真を。会社のその社内報にわざわざその写真でお願いしますって言ってコメントに男の魂充電完了ごめんなさいごめんなさいひどいメンズナックルもびっくりですよびっくりですよね本当まあ俺はなんかハブソンスクールの卒業の時のねやつも大概やぞって言われてるけど、うん、ここまでじゃないマジでいいとこ勝負やんこんなのいやいやこっちの方が上だねマジでいや二人ともひでえなこれいやセリフやばいっすねセリフひでえセリフつらいセリフつらいっす、うん、なんでよりによってこれ並びでこうまとまってんだのね綺麗にこれそうねこれだって並びだよ並びだよ並びっすよ偶然この二人上下に並んでたんだ一応同じチームで同じ部門だとそう第4の王子第4のそうそうそうはこのページやばいって言われたら大丈夫やばいかって社内でその当時他の人どう思ってたんだろうねみんなこんなだったいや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 充電なんか探してる探してくるからさ言うてさ俺らハブソン組さ、はい、あそこまでひどくなかったすごいな、それがちょっとなんかやっぱスクエアって一時代気づくだけのことあんだろやめて、ね、確かにすごいと思うここまで人って生きれるんだやったってさ本当何回も言って申し訳ないんだけど書けないよ何を見て書いたのってきっと当時逆境の島本和彦さんの漫画をいっぱい読んでたのよきっと言い切っちゃったちょっと言い切っちゃったのちょっと言い切っちゃったんですけどでもさ言ったの伊豆なんだよね所詮小笠原で何その日光に当たって充電完了小笠原に行って、うん、まあ
ツアーのコースとか組むじゃん、うんうん、あれどこをけしったかさ、あのクルーザーとかに乗ってみんなイルカとこう泳いだりするわけ。ほうほう、あの旅行行った人たちね、うんうん、俺らなんか漁船だったのでその船長がイルカがいるとこ行くじゃん、飛び込めって言うのよ、ターンって飛び込まないと怒られるからほいで飛び込んで必死にやってイルカが移動するから乗れ漁船でドーンって言ってもう飛べませんなのに帰ってきたらかっこつけたヨットにしか見えないけどあれ漁船なの、漁船漁船漁船にもここまで来ると才能だな